ブラックスターよ、地球の人間どもは我々のことに気がつき調査を始めた。生意気な人間どもをやっつけレオを倒すことのできる者よ。ブラックスターの第6の暗殺者よ。おーい。違う。大鳥さん。ブラックスターだ。早く逃げろ。はい。レオはブリザードの吹き出す零下100度の寒気に合わせて皮膚を変化させていた。ところがブリザードの吐き出したのは1000度以上の炎だった。
しのないブラックスターよ、今度こそはレオを通せる者を地球に送れ。第6の暗殺者もレオは倒した。しかしレオの弱点もブラック司令によって刻々とブラックスターに報告されているようだった。そしてまた一つ、地球は大丈夫だろうか、レオは大丈夫だろうか。